どうもこんにちは、株式会社 AWS ホールディングスでございます。6月21日東証マザーズに上場させていただきました代表しております青木でございます。よろしくお願いします。当社はグローバル事業メディカル事業この2つの日本会社でやらせていただいておりまして、売上の3分の2を、グローバル事業そして、3分の1をメディカル事業という領域で、業業拡大を目指して進めさせていただいております。続きまして、当社を取り巻く環境でございますが、オフショア開発これが急増しております。特にやはり国内の IT 人材の不足それから開発運用にまつわるコストの削減ニーズが大変多く来ておりまして今後さらなる案件拡大が見込まれる領域につきましてはソフトウェアの自動化それからこれテストですねの自動化それから人工知能 AI の領域それから自動運転にまつわるソリューションそれからグローバル金融そして米国におきますホームページにもアップデートしておりますけれどもヘルスケアの領域さらにはマッピングドローンのマッピングのソフトウェアそして IoT、この辺の分野が相当多く今オファーリングを来ているというような状況でございます。そして、リソースでございますが、フィリピンの人材さらに、大きく増えておりまして今トップのチエンジニアが700名強を我々のものをグループに参画しておりまして日夜活躍していただいている状況でございます。当社の強み、優秀なグローバル技術集団というところを取り上げさせていただきたいと思います。まずフィリピン全土ですねから理工系それから理工大学院卒の皆様方が春夏、計4000名の学生様が当社にリクルートエントリーをされます。その中で厳選に我々ども選抜いたしまして優秀な人材約百数十名が明太ニュープロビューになるわけでございますがそのプロセスといたしましてはやはりフィリピンのトップ3の大学これが4割強当社の社員が占めている割合でございまして大変優秀なトップの地が揃えております。そして、当社の自主研修センター自社の研修センターにまず入っていただいて、そしてその中で、日本語の初めて、勉強いただくそして4ヶ月で日本語を仕上げそして、技術スキルこれも日本浄化処理試験フィリピンではピリンスと申しますが、そこの試験をパスするレベルまで仕上げます。続きましては R&D 型開発ソリューションの提供というところになります。ご案内通り、フィリピン、と日本においてのお手話でございますけれども、フィリピンの PM、さらにはエンジニアをですね、日本にオンサイトで、ご案内いたします。そして、プロジェクトが例えば3億円4億円というプロジェクトなんですけれどもそのうちの1億円分をフィリピンに、R&D いわゆるミラールームというものを設けましてお客様だけのお部屋でその中で開発をしていくというようなものでございます。でお客様は主に IT ベンダーもしくは金融系それから組み込み系いろんなメーカー様があるんですが主にインターナショナルカンパニーです。従いまして英語力が必要になってもおりますしもちろん日本語が大事であります。当社は700強のエンジニアオール皆さんは英語は できるのが元よりでございますが日本語でのコミュニケーションができますので一般的なオフショアと全然違いまして、タイムロスなく、簡潔的にプロジェクトを推進できるというところが強みでございます。続きまして当社の強みこれはメディカルの事業部のお話でございますが、レセプト点検ソフトウェアこれは圧倒的に、ジャパンリーディングカンパニーここはなっておりまして、医療機関1万1000の医療機関にはすでにインストールされております。すでに開発が終わっているこれはストック型ビジネスでございまして、レセプトのソフトウェア
そしてそこにアドオンといいますか、そこに重ねていくパッケージもすでに開発して今はそこに載せていっておりますが、ヒヤリハット防止、いわゆるドクターの皆さんが診断されるときに、そしてその製薬創薬とそこを噛み合わせてヒヤリハット間違いがないかどうかというソフトウェアも搭載しておりまして、東京大学附属病院を中心に大手病院様に多く活用させて、していただいておりまして、そして病院の経営の向上に図っておると、こういう商品でございます。続きまして、成長戦略でございます。これは当社はビジネスパートナーとの基盤強化ということを今営業面で強くしておりまして、特に IBM のコアパートナーにならせていただいたおかげで、他の大手ベンダーとの協業、特に難しい金融領域、ここについては相当多く今はオファーが来ておりまして、順調に推移しておると。それから、もう一つはやはりメディカルのところでございますが、これも分析、クラウドを利用いたしまして、クリニック領域であったり病院領域データを集めてまいりまして、やはり、メディカルにおきましてはレセプトのデータ、これは相当高いポジションで、入手できますものでございますので、それを分析解析をいたしまして、病院様また、製薬会社様につきまして、データを解析分析するモデルを構築しようと、このように思っております。続きましてはやはりアメリカ進出ということがございまして、ホームページにはもうアップデートいたしておりますけれども、ドローン、それからメディカル領域におきましてアメリカのビッグパートナーと今協業が始まった次第でございまして、そして次に AI を使ったいわゆる解析分析のところも我々英語力を使ったエンジニアがおりますものですから、そこで今オファリングがそこの辺分野においても相当多く受注が今来ておるというような状況でございます。それでは AWS ホールディングスはこれから世界に向けて Go グローバルのスローガンの中、我々どもの用いるテクノロジー、また用いるビジネスアセット、これを中心にニッチナンバーを目指し推進してまいるつもりでございます。投資家の皆様におかれましては今後ともよろしくご視聴のほどお願い申し上げます。